水うめー。はい、どうも、マキエでございます。どうもお疲れ様でございます。まあ、とりあえずね、 WCS 決勝ってことでね、まあ、結果だけね言おう。カードゲーム実はそんな見てなかったんだけど、ポケモン GO はどうだっけな、最初のにやって、一番最初にやってて見てて、まあ、ベドリンガがやばかったみたいな。でも確か日本人の方はその時いなかったはずで、ユナイトが日本チームが優勝して激アツだったっていうことね。うん、でカードゲームだね。カードゲームも確かお一人くらいは確かなってたはず。僕ね、ゲーム見てたんだよ、重点的に。だからちょっとあれだったんだけど、ゲームはね本当にやばかった。もうめちゃめちゃ熱くて、確かね、マスター部門、違う、シニア部門の人は4連覇らしい。4連覇って何って思うけど、4連覇らしいです。で、ジュニアと、一応マスターランクの方も、決勝に行ってた日本人の方々がいらっしゃったんですけど、そっちは、準優勝になっちゃったということで、でもね、すごかった、本当に。いや、ダブルバトルの熱さね、やっぱり思い知らされたね。やっぱ世界大会はダブルバトルなんだなって思いました。マジですごい。ってことで、熱い感動をありがとうございました。また、今度ね、2025年、26年は、また別の国でやるってことがもうね、出てるんで、それは楽しみにしようと思います。ってことで、ポケモン GO は、巨大マックスで、ユナイトは、グレンアルマー、ダークダイ、コダックが来ると。で、ポケカのアプリは、オクトーバー30なんで、10月30日リリースということでね、もうこの辺も決定しました。早いね、ほんと。で、ピカチュウの可愛いやつと、あとね、このイラストの、なんて言うんだろう、細かいストーリーと、あと 3D 感。なんかイラストを 2D で見るんじゃなくて、3D で中に入って、で、そのままその空間で楽しむみたいな感じの機能があるみたいなんですよ。ね、イラストをどこまでも無限に拡大解釈できるって、そういった感じのが出るみたいなんで、そこも楽しみですね。まあ僕ちょっとスマホのバージョン足りなさそうなんですけども。はい。で、これだね。はい。ね、これです。ね。LDS、これ、ピッピ。うん。まあちょっとね、最初に、なんか戦闘シーン出たんですよ、ビーチで。ビーチで戦闘シーンって、うわ、あ、ピッピってことはこれ、歩いてきてるのリリエやんってなって、ね、そっからまあ、この、懐かしきね、この、来たわけですよ、トレーナーズね、この、誰々の何々っていう、そういったやつがあるんですけども、過去にね、あったんだけど、ダイパー以外かな、ダイパーの時に初めて出たんかな、確か、そのシステムは。で、ね、ダイパーのポケカの時に、ね、そこに出て、で、今こうやって帰ってきたから、すっごい今いいね。うん。ちなみに私、確かだよ。今どっかのファイルかなんかどっかに入ってたと思うんだけど、明かりのサンダーを持ってたはずなんです、私は。うん。持ってたんで、はい。ちゃんとその辺からやっております。コレクションだけどね。うん。で、マリーのオーロンデとか、N の、キュレムじゃねえわ、レシラム、ズワークということでね、この辺もね、めっちゃいい、ほんと。なんかさ、すごいこの誰々のってやつでさ、今までもずっと特別感あったし、なんかね、すごいね、もうなんか大事にしてた気持ちがあったから、こうやってまた来てくれるの嬉しいよ。しかもこのイラストで、しかも見てこのアートレアも、アートレアって言ってるのもすごいよね。これもね、強化されてアートレアまた来るんで、 N スレッシャーもこのさ、もうリーリーとマリーもさいいんだけどさ、この N のさ、このなんて言うんだろう、このもうたった一文字のこの、なんて言うんだろう、もう、あ、こいつやっぱ王なんだなって感じするわ。すごい、もう語彙力皆無だね。はい、とりあえずね、でまあ来るところなんで、こっちめっちゃ楽しみだね。一番個人的には今日はこれいいかなって思いました。で、あ、そう、これ次の大会だね。アナヘイムと、アナヘイムっていうものか分かんない。で、サンフランシスコ、こっちは分かる。で、やるということでね、もう2026、2025発表されたってことなんでね、もし大会参加される方は、今のうちに準備進めて、もう無事に決勝行って、
世界一になれることを祈っております。ほんま、いける、誰でもいけるから、うん、なんとかなる。で、これ今ね、さっき誘われて行ったんですよ。誘われてっていうか、なんかヒューマンフォールフラットやらないって言ってる人のところに、やりたいですみたいな感じで言ったら、いいよみたいな感じで、あ、いいの、ありがとうみたいな感じで入らせていただいたんだけど、よかった、マジで楽しかった。とりあえず3人でやらせていただいたんだけど、マジでね、ちょっとねいい会話多かった気がする。で、ちょっと名シーンだけちょっと今何個4枚ぐらい撮ってきてやったんですけど、これね、なんかすごい平和な感じがしますわ。はい、またよろしくお願いしますってことで終わります。ありがとうございました。また次回の今日の巻きでお会いしましょう。じゃあね。